はい、どうも、こんにちは。今回またライフイズストレンジ続きからやっていこうかなと思います。前回は、前々回からいこうか。前々回、写真から、その写真を撮った時代まで戻るっていう、とんでもない能力を手に入れたマックスは、その写真の時代まで戻って、もともとの世界線では亡くなってた黒いのお父さんを救って、なんか、今までとは打って変わった世界線に来たんだけど、ごめんね、ちょっとごめん、黒い。来たんだけど、代わりに、なんていうの、今まで前の世界線では良かったことっていうのが、例えばウォーレンは、マックスとはあんま仲良くないし、ネイルも変わってるし、ネイル変わってんじゃん。ウォーレンはね、マックスと仲良くないような感じだし、ボルテックスクラブ、ビクトリアとか、あそこら辺とは、なんていうの？仲良くなってるような描写もあったし、そして、クロエは、車椅子生活を強いられてると。いうね、なんかすごい、また違った世界線に来て、じゃあこの世界線どういうことするのかなっていうのを今回また見ていこうかなと思うわ。じゃあちょっとメール見てみようか。ん？何これ？マックスがあんな人たちをつるむなんてがっかりで、他のことは違うと思ってたのに。アリス、さっき私にトイレットペーパー投げたでしょ。マックスを狙ったわけじゃないよ。本当だよ。そう、ボルテックスクラブに入ってからさ、多分。もうデジタルにしたらどう？な、これ。マックス誕生日と生まれてからもう、あ、これは一緒だね。マックスママです。請求書のことを話があるの、メール見てる。見てる、ちょっとぐらい返信待ってよ。いつも授業中メールできるわけじゃないんだから。すごく怒る先生もいるし。宿題はみんな出てるでしょ。それで忙しいならどうしてもそんなにお金を使ってるの。必要なものはちゃんと買ってほしいけど、奨学金何もかも払うわけじゃないのよ。フィルムを買っただけでカメラも買ったわけじゃないのに。そうやって報われないの。パパとママがあげた観葉植物ちゃんと水あげてね。てか、お前マックスはお前前の世界線のこと覚えてないのかな。なんかめちゃくちゃ親との関係悪くない？ボルテックスクラブに来たせいで。いよいよマックス、今どこ？暗室だよ。コンテストの写真を試験出動中。いいね。じゃあ通報入れずはなしか。今でも後でみんなのところに行くから。ママ、マックス、ママのところに一緒に行ってくれてありがとう。ママったら私よりマックスを娘にしたいみたいよ。ママかっこいいね、テイラーみたいに。そうかな、私ワンワン泣いちゃった。なんかやだ。そっちちょっとつるんでんだ、マックスは。この世界線は。マックス忙しい。宿題から逃げてる。手伝ってあげるって言ったのに、全然手伝わさせてくれない。涙。大げさなのやめて。心配してくれるだけで嬉しいよ。だといいけど、ちなみに例の人からいいやつ手に入れたの。私のも取っといて、行かなきゃ。またね。マックス。お前、前の、でもそっか。か、記憶のキャパオーバーしちゃうもんな。あ、マックスのプロフィールは変わってないか。これは。これ変わってないよな、多分。消えてんだけど。ちょっとやめてよ。そんなことある？何もかも変わってんじゃん。新しいバスルームを作ったんだ。うわうわうわ。いいご両親だ。うわ、やめてやめてやめて。もう重い重い。クロエにメイクしてあげようかな。上手じゃないけど。うわ、楽しいかも。リアル。これすごいな。猫の動画も見放題だね。ああ、これでパソコン操作するんだ。人を助けるハイテクってかっこいいな。いや、マックスめちゃくちゃいい視点で見れるな、お前。俺もう、痛々しいわ、なんか。向こうの黒への片鱗。なんか、向こうの黒、お前さ、記憶残ってんなら、もう親に立つ、歯向かうなよ、お前言っとくけど。てか、そっか。戻る前の親とのやりとりか。ごめん、てか、水、ごめん。黒、ごめん。ちょっとお前、ちょっと、はい、どうぞ。あらすじ言ってた。ごめん。ありがとう。そりゃ声も枯れるよね。こんなに喋ったの久しぶりだもん。クロエ、それじゃあポッドキャストとかやってみたら。
すまない冗談やめてって。ポッドキャスト毎日ここに缶詰なのにネタがないよ。スクオマックス。ちょっと思っただけ。やだ。わかってる、気にしないで。でも余計なおせっかいだったね。大人みたいなセリフ。子供の頃は遠い昔だね。なんか生きてるだけで幸せとは言うもののさ、なんかやっぱどこかなんて言うんだろうな、やっぱ辛いものがあるよな。クロエは子供の頃の思い出で何が一番印象に残ってる？海賊ごっこしながら街中走り回ったりとか。やめてくれ、もう。懐かしいね。やめて。今でも海賊スピリットは忘れてないよ。どうかな、こんな海賊様になんないよ。そもそも船に乗れないし。めちゃくちゃネガティブじゃん。みんなもう連絡もくれなくてさ。まあ人も変わるよな、そりゃ。まあ一番仲良かどっち聞こうかな。でも仲良かったのは誰って結構大事なポイントになる気がするんだよな。私がいるよも行きたいけどね。一番仲良かったのは誰？ミーガン・ウィーバーっていうマックスの知らない子。でも事故の後距離を。うわあ、まあそうなっちゃうのかな。もっと早く会いに来るべきだったよね。完全に私が悪いよ。でももう違う、過ちは正すから。どうやって超能力でも使うつもり？無理するのはうちの親だけで十分だよ。何これ何これ、何これ、元気元気かな。二人とも元気？その今も相変わらず仲良くやってる？熟年カップルの心配？仲いいよ、私のことで大変なのに。手つないでニコニコして、ほんと超ラブラブ。クロエはいいご両親に恵まれたね。マックス、二人にはすごく苦労かけてるの。医療費がすごくかかるのに。まあまあそうだよ。保険も当てにならなくて。入院もしてないもんお前だって。まあ家に設備作るってとんでもないぞ。かかるかね。病院じゃん。ここ病院じゃん。大変だよね。この装置だって。いやバカ高いと思うぞこれ。薬代も看護師を雇うお金もかかるから。看護師を雇う？うちの親はいつもお金のことで悩んでる。申し訳ないよ。でもクロエはプライスレスだよ。シャレじゃなくてね。つまんない。まあクロエプライスって名前だもんな。まあ私も人のこと言えないけど、でも娯楽なら何でも揃ってるよ。なすの？子供の頃お泊まり会した時みたいに、なんか映画でも見ようか。ごめんちょっとクロエまだ俺見てないの。リクエストは？クロエごめん俺まだ部屋見てない。ブレードランナーが見たいかな。走るな走るな。ラストは泣くけど、子供の頃プリスの髪型に憧れてる。あの青い髪、覚えてる？いっそ青に染めたら似合うよ。じゃあ早速見ましょうか。でもクロエ映画見てると途中で寝るからな。そうだったね。ちゃんと起きてるよ。元気がない。マックスがいる間はクロエ、やだやだこのクロエ。まあ前のクロエのがいいわ。なんかもう重い重い。使うな、ティッシュ使うって。何これ、何すんの、口拭いてあげんの。ミヤニ、ちょっと目に砂でも入ったかな。クロエ砂って一粒入るだけですごい涙出るもんね。クロエ、中国のことわざみたい。聖火両言って言ってさ、バタフライエフェクトと同じ。めっちゃ拭いてあげるじゃん。そうだね。一回で拭くんじゃなくて、なんか複数回に分けてんじゃん。血流を良くするためにこれを塗るみたい。重い重い。てか金すごいな。ここは薬だけ。めちゃくちゃめちゃくちゃ愛されてるよ。もっと事故の後は手紙の数も少なそう。私もほとんど書いてない。ひどいな。クロエは私のせいで車椅子に。いや私のせいでじゃないよ。
世界線を変えた結果これだもんな。スノードームでいっぱいだ。あだー、なんかもう重てえわ。ああ、DVD あった。あ、進んじゃった。嘘でしょ。めちゃくちゃ入ってんじゃん。この CD 作ったの12の時だよ。海賊パワー。それ思い出大事にしてるタイプだからクロエは。いやあ、クロエ。今はぬいぐるみも好きなんだ。相変わらずマイペースだね。違う違う。懐かしい。じゃじゃじゃ、俺部屋見てんの。すごい形のヒーター。ヒーターかよ、マイクじゃん。庭を見て子供の頃を思い出したりするの。うわうわうわ、やめて。もう芝生の感触もわからないなんて。うわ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 、やめてよマックス、言うなよ。重いって。ああ、クロエはオール A だったんだ。え？どこの大学だって行けたのに。わ、そういうことか。ブラックエルアカデミー前の世界線ではなんていうの、不良で退学になったけど、この世界線ではあれなんだ、事故で仕方なく退学だったんだ。うわー、重た。最低。クロエにお金を盗んでもらえばよかったって、あっちの世界の話だけど。ああ、私は校長として、お嬢様の車椅子や教室のアクセスのしやすさなどについて、ご要望について大学を大変共感しています。同時に、ブラックエルは障害を持つ学生に、米国障害者法に完全に準拠した環境を提供することに取り組んでいます。しかし、キャンパスや建物がすべて1977年以前に建てられていることを考えると、我が子はまだ黒い様が必要としているすべての設備が整っていないと言わざるを得ません。悪いことに国はここ最近教育にかける予算を大幅にカットし、改修工事を進めることができないのです。本校を完全に改修するためには今後何度も資金集めの活動を行う必要があるでしょう。しかしいつか必ずその日が来ることを信じています。クロエ様はハンディキャップをものともせず大きな可能性を秘めた素晴らしい学生です。ボルトンの H2C ミスカトニック研究所であれば、彼女にとって快適な学習環境が揃っているんだろうと思われます。ミスカトニックは障害のある生徒が多数卒業した実績があり、また彼女は環境さえ整えば今までの通り優秀な成績をキープできるはずです。彼女の GPA であればミスカトニックも歓迎してくれるでしょう。どうか今回の提案をご検討いただければと思います。ああ、まあまあまあ、最低っていうか、まあ仕方ないよ、でも。学校なりに頑張ったよ、これも。最低とは違うと思うぞ。少なくとも。幸せな家族が戻ったんだから。まあまあそうだよな。こっちのクロエもやっぱりスケボー好きなんだ。どういう雑誌これ。馬のお面かぶってんだけど、何これ、どういう雑誌だよ。うわうわうわ、もうでけえもん。体重が軽くても大変そう。はあ、息をするにもこんな機会が必要なんだ。クロエ、見ようか、じゃあ DVD 一緒に。めちゃくちゃ金かけてもらってんな。うわー、幸せってなんだろう。幸せってなんだろうな。俺にも画面見せてよ。まあ、作れないと思うけど、グラフィック上難しくて。写真もらおう、マックス。なんか、あ、朝まで一緒にいたんだ。寝てんじゃん。寝てんじゃん。広がんな。寝てんじゃんって。あ、クロエ起きてるな。言ってるそばから早速寝るとか。ひどくない？私と一日過ごして疲れてたんだね。確かにちょっと眠くなる映画だったし。あの主人公はレプリだと思う？ごめん、まだ頭が働かないか。こっちこそ。うわー、爆睡しちゃってごめんね。大丈夫だった？
ママとパパは寝落ちしないからね。朝から皮肉？誰かさんには負けるよ。元気なクロエ、めちゃくちゃネガティブじゃん。楽しかった。私も会えてよかった。まあ変わるよな、そりゃ。まあこんな状況になったら子供の頃とはもう全然違うけど、でもマックスといたら、うん、海賊ごっこしながら森を走り回ってた時と同じ気分になれた。よかった。こうして一緒に過ごせるだけで私にとっては。よかったよかった。もうまたいつもの頭痛が始まったよ。2階のバスルームへ行ってモルヒネの注射器取ってきてくれる？注射器？大丈夫、最新式のやつで針も極細でさ。本当冗談じゃなくて持ってきてくれるかな。私が取れないように2階にある。え、怖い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 。マックスなら階段登れるでしょ。え、これ大丈夫？待ってて。え、一応許可取りに行こうぜ。ダメだってマックス。ダメダメダメ。だってこういう時ってだって病んでんだからさ、平気で多分死のうとするって全然。ああ、この部屋かい。あれか、じゃあ、あの車庫が、従来姉の家の車庫がここになったんだ。クロエに大きな HD テレビをあげて、自分たちはこんな古いのを使ってる。いいパパとママだ。そんな基本だけでこんなに。え、$8,587。払えてないんだな、やっぱ。よかった、ついにパリに行けたんだね。あれか、だからクロエにめちゃくちゃお金使ってあげてんだ。その分払えてないんだな。どうしたらいいんだ。パパ、メール来てたんだけど。ね、これマックス怒ってね、いきなり帰っちゃったから気になって、姉さんも心配してたわ。話したかったらいつでも連絡ちょうだい、大好きよ。マックス怒ってるならそう言って、返信なしか話してくれるのいつでも待ってるからね。なこいつ連投すんな。車の鍵一つで運命が変わるなんて。ねえ、お父さんは生きたけどね。クロエがね。ああ、この落書き変わってない。よかったわ。ちょっとお父さん、クジラは竜巻の前触れ、うん、それにプレスコット財団。やだな、レイチェルはここでも失踪中。本当だ、全部は変えられないんだ。へえ、えぐってことは、でも失踪の原因クロエ関係ないじゃん、なおさら。医療費のために家までなくすかもしれない、うん、そんなのないよ。お客様のお支払い責務、債務についてご連絡します。8月1日時点で お支払いが延滞しており、$12,000。$12,000？ 2009年3月1日以降ご連絡をいただいておりません。4年間も連絡しないの。15日内に$12,000全額お支払いいただけない場合は、フレープライス様のご自宅を差し押さえ。ドナルド・クランプって、もう近いドナルド・クランプって。おじさん、あの今お話ししてもいい？ダメダメ、請求書の整理中だから、なんてね。おじさん、久しぶりだね。本当におじさん全然変わってない。なんそんなメンタル強えの。なんか嘘みたい。そりゃ別人になってたらえらいことだ。マックスは大人っぽくなったね。で、どうしたの？クロエ。うまく言葉が見つからないけど、クロエがこんなことになるなんて。ほんの数分の出来事が運命を変えてしまった。でも命は助かったし、クロエはよく頑張ってる。あ、これクロエの部屋で写真探すんじゃないの？本当に。でもおじさんがいてくれて、クロエのお父さんがいてくれてよかった。ジョイスも頑張ってくれてるしね。もし僕がいなかったらクロエはどうなってしまうか。グレたよ。考えるだけで怖いよ。グレたグレた。おじさん、この先何があっても私はずっとクロエのそばを離れません、絶対に。ああ、分かってると思う。
とパリ旅行。パリ旅行行けたんですね。うい、マドマーゼル。うい。フランス語はそれしか知らないけどね。クロエは大喜びだったよ。目に浮かぶよ。家族で海外旅行なんて、おじさんたち最高ですよ。重いな、こっちの世界線。もう叶わないことだが、この世は非常だよ。この世界線重。またおじさんとおばさんに会えて、なんかすごく懐かしいです。そりゃノスタルジーってやつだね。そうだね。クロエも喜んでるよ。もちろんジョイスもね。お父さん、いい人だな、本当に。多分どんだけメンタル強いの。レイチェルの部屋じゃなくてクロエの部屋は。異常気象に動物が死んだり、何が起こってるんでしょう。僕にはさっぱりだ。ノストラダムスの予言が現実になったのかな。クロエの部屋消えてんじゃん。僕はクロエとジョイスが幸せでいてくれればそれでいいよ。おじさん、レイチェルアンバー。レイチェルアンバーって子が行方不明だって新聞で。あの子もブラックウェルの生徒だったね。かわいそうに。ご家族は悲しんでるだろう。もしクロエがいなくなったりしたら、考えるのも恐ろしい。この町といえばプレスコット家ですけど、おじさんはどう思います？最低の連中。以上。おじさん、正直関わりたくないが、ジョイスがパンエステートで働いてるからね。え、いや、もうさ、店違うじゃん。クロエの部屋を見てびっくりしちゃった。ハイテク装置だらけで。あの部屋一つで豪邸が何軒も建つぞ。実は保険だけではなかなか厳しくてね。やっぱり医療費の負担はかなり大きいんですね。いや、普通病院に預けるレベルだもん。だって家のローンもろくに払えない。でもまあなんとかなるさ。おじさん、僕たち一家はプライスレスだからね。いや、同じギャグ、同じギャグ。マックスとおじさんと話せて本当に良かったです。根性の別れみたいに言わないでくれよ。またいつでも邪魔しにおいで。これ絶対クロに薬持っていったらいいよ。いごよからぬこと起きるって絶対怒るよ。前は貯金箱だったけど、そんな余裕ないか。本当だ、旅行に行く貯金だったね。おばさんのクーポンがいっぱい。あー、そっか、安く済まさないといけないんだもんな。重てー、こっちの世界線。重すぎんだけど。こっちの世界線重すぎない？マジで。借金がこんなに。娘の世話をしてるだけなのに、ひどい。うわ、めちゃくちゃ借金あんな。ガレージセールなんて前は絶対やらなかった。重てえ。なんかやだ、前の方が良かった。重すぎるでしょ話が。黒の部屋じゃん。もう侵入禁止の警告も貼ってない。写真も違うじゃん。謎だらけの街、アルカディアベイ。これ違うよね、絵だったよね確か。前と変わってないのはこの景色だけみたい。うわ、深。時を戻せるって深。あ、いるじゃん誰か。誰かいる。マックス、遊びに来てくれてありがとうね。怖い怖い、こっち見ておばさん。幸せそう。こんな未来想像してなかったよね。若かった頃か。このクロエすごく可愛い。誰が撮ったんだろう。どういう距離で撮ってんのこれ。わけわかんないんだけど。おじさん頑張ってるな。昔と変わらない。スーパーパパ。パパ、おばさん、なんかな、なんかだよな、本当に。不幸不幸ってやっぱ出てくんだよな、絶対。もう十分スーパーママだよ。どの世界線でも。わ、スーパーママとスーパーパパが両サイド守っとるやん。昔はタバコ吸う人が大嫌いだったのに。ストレスか。おはよう。
子供の頃はお泊まりすると大騒ぎだったのにね。懐かしいな。またこの家に泊まれて嬉しい。いつでも歓迎よ。マックスが遊びに来てくれるなんて、あの事故以来初めてのことね。え、事故の時いたの？俺も。おばさん元気だった？なんとかやってるわ、うん、そりゃ楽な暮らしだとは言わないけれど、この町ではそれはみんな同じことよ。おばさん、デイビッド・マドセン大変？でも仕事とか大変でしょ、うん、ウィリアムも私も毎日朝から晩まで働き詰め。言うのも嫌だけど、パンエステートでパート勤めもしてるんだ。パートか。プレスコット家とも知り合いなの？聞いたじゃん。ショーン・プレスコットはアルカディア・ベイを丸ごと買い占めるつもりなのさ。あんたも息子の姉さんには気をつけなさい。だ、仲いいんですよ。でもお母さん、この世界線では。デイビッド・マドセンって人知ってる？ダイナーのお客さんにそういう人いないかな。随分唐突だね。店に時々来るバスの運転手さんのこと？物静かでハンサムな人だけど、どうして？ああ、別に。ハンサムか？ちょっと聞いてみただけ。おばあさん、ハンサムか？好奇心旺盛なところは子供の頃から変わってないね。おばさん、ここ最近起きてる異常な現象の原因は何だと思う？さあ、この町がもうそっとしておいてくれって怒ってるんじゃないかね。正直、私はうちのことだけで精一杯だよ。マックス、写真撮ろうか、どっかね。ただ、鳥が死んだり、クジラが打ち上がったりしているのは気になるね。うん。クロエのためにも少しは気にした方がいいのかもしれない。もっと早く会いに来るべきだった。クロエに寂しい思いをさせちゃったな。そんな心配しなくても大丈夫よ。今こうして会いに来てくれたんだから。おばさん、重いわ。クロエが一人の時、何これ何これ、クロエが一人の時って。そうかな。そうかな。おばさんたちに比べたら私なんか何もできてない。重いわ。そんなことないよ。クロエにはうんざりされちゃってるし。だからマックスが遊びに来てくれてよかった。実はね、クロエの症状はあまり良くないんだ。うわわわ。呼吸器系がかなり弱っていてね。そうだよね。もうごめんなさいね。なんかなくなりそうだなと思ったもん俺も。おばさんたちこんなに頑張ってるのに。めちゃくちゃ弱ってたもんだって。家族3人で過ごす一瞬一瞬が宝物よ。ちょっと、家族ってそういうものでしょ。何があったって一緒に乗り越えていくわ。いやいやいや、なんて素晴らしい親なんだ。おじさんも元気そうでよかった。相変わらずおばさんと仲がいいね。あの人は本当によくやってくれてる。クロエ、いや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 、幸せ者ね。どんだけいい関係なの？クロエとおじさんも相変わらずいいコンビだね。最近特に仲が良くてね。クロエもウィリアムの言うことならちゃんと聞くし、二人で結託して私に対抗してくるのは勘弁してもらいたいけど。おばさんは素敵だよ。どうなのかしらね。でもありがとね。そろそろクロエのとこに戻らなきゃ。おしゃべりできて。そうだそうだそうだ。私もクロエが頭痛いっつってるのにずっと俺話してたわ。絶対これクロエなくなる。クロエなくなるのをケーキに多分あれなんだよ。そんな。戻るんだと思う。クロエの状態がこんなに悪かったなんて。先週ご説明したようにクロエの呼吸器官の状態は急速に悪化しています。最近の貧血と呼吸困難はこれに起因しています。主治医として私は彼女が解放に向かえるように努力してきました。しかし呼吸不全は脊椎に重度の損傷を負った患者に一般的に起こりうる重大な症状であるという現実をご理解いただければと思います。クロエは私が見てきた患者の中でも特に忍耐強く勇敢であり、私は彼女のことを大変誇りに思っています。しかしながらこれから起こるかもしれないことについてご両親も覚悟しておかなければならない時が来てしまったようです。一度本人とも自分の状態について話しておく必要があると考えています。このことについて相談がありましたらぜひご連絡ください。泣くなんじゃん、クロエが。とても喜んでるわ。もうクロエの葬式に参列するパターンじゃん。もうなんか縁起悪いけど、重いわ、なんか本当に。重すぎない？世界重すぎない？
じゃ、クロエの部屋残してちょっとなんか探索しようか。ハーブの薬も使ってるんだ。これはなかったよね。なんか薬じゃないけどなんかあったよね前は。何にもない。なんかあったよ。まあ、なんかあったよ薬っぽいやつ。これか。バスルームは変わってない。薬がずっと増えてるけど。薬って高いからね。しかもああいう普通。あった。クロエにモルヒネを持っていくことになるなんて。モルヒネって何？俺わかんないんだけど。マックス元気？変だな。前より老けたみたい。何その表現？おしゃれな表現すんのやめてくれよ。どうしようかな。結構時間来ちゃったから一旦切ろうか。また続きでちょっと動画撮るわ。セーブも切り悪いし、なんかもうこうどんどんあれだわ、あの吸い込まれてる俺がこのゲームに。じゃとりあえず今回は一旦終わろうかなと思うわ。じゃああたした。